どこんなのもあるんですよ。それ焚き火するやつだよね。そう。大吉。腹身に外れ腰です。
今回のキャンプのヒット商品をご紹介します。ダイソーで買ったすんげえちっちゃいシェラカップ、これでコーヒー豆をすくいます。そしてうちから持ってきた説法の 200ml ゼブラの何でしょうね、入ります。